ナイステイク。でもいきなり風が渋い。いきなり風が渋い。どうだ。当たった。これは難しいっす。低い。ギリギリ、さすが。さすがですね。なんかブローが強いんですよね。なんとなく嫌な感じだね。そうですよね。こっちに出る。道の上に俺やれる。AD の横とかを飛んでるぐらいですね。前に行かない。と。
コだ。ボコボコだ。うわおお、ここに来ると上がる。あららららら。ボコボコです。うわあ。あ、入ってきましたね。お、入ってきたか。入ってきたか。ああ、ナイスタイミング。ああ、でもあそこが弱いんだよな。当たれ。当たれ。当たんないか。ちょっと低い。ああ、ちょっと低い。どうだ。銀ちゃん。いいタイミングだな、これは。ヘビー級。いいタイミングだな、銀ちゃん。もう一個は取れなかったけど。いいよ。ね、さすが。もうこれ降りないと。はい、銀ちゃん、正対して。正対バッチリさせてよ。うまい。やって。さすが。さすがだ。俺あれ見てよ。すげえ南。いや。
あ、あそこになんか本当だ。あ、取れた。取れました。ああ、前田さんは降りようとしてるんですね。宮地さんはやっぱりヘビー級だ。今弱まってますね。